どうもタブヤンです。タモテツ V 元気にやっていきましょう。春ですよ。4月、桜もそろそろ満開の季節ですね。いよいよ今年は大きなダイヤ改正と運賃改正、ほうほう、この4月から全てのカードの値段が2倍。そうなの。特急カードの買いすぎに注意しましょう。分かってるね、桃太郎。ウイルスカード、やばい。初ウイルスカード。前回の状況確認しましょう。仙台を目指してる、ほぼ全員仙台の近くにいますね。私だけ一人ぼっち。そしてウイルスカードを持っている。ブロックカードでは防げない。参ったな。刀狩りカード使っちゃうか。使う。誰かワクチンカード持ってるんじゃない。これみんなのカード見れるのか。あ、見れる。新幹線カード。あ、もう戻れないんだ。しまったそれはちょっと贅沢すぎたか。全員のカード覗いてやろうと思ったらしょうがない。新幹線カードでも、新幹線カードが食べられたら嫌だね。あ、月の初めに食べられちゃうんだね。うわー、さくらんぼいいな。ラ・フランス園美味しそう。芋煮やカラカラせんべい屋。かぐや姫スタートダッシュかましました。山形を買い占めましたか。めちゃくちゃいいじゃん。あ、ボンビーいきなり、まさか。もうキングボンビー率がかなり高くなってきてるからね、これ来るでしょうね、キングボンビー。やっぱり来たー。山形なんかすぐ吹っ飛んじゃいますよ。キングボンビー、やばい。臨時収入、函館いいね。あ、どうした、記念仙人か。どうしたどうした。記念仙人全体を通して200件目の物件。おお、リニアカード、うらやましい。ゴールするか。お、惜しいね。あ、松島買えない。いや、次私ウイルスカードがどのカードを食べるか。新幹線カード残してほしいな。特製霊カード食べてほしいな。勝負ですよこれ。ここどうだ。やったー、特製霊カード食べてくれた。一ターンのチャンスが回ってきましたよ。新幹線カードで一気に仙台へ。さあ、サイコロ勝負だ。本来のね、このゲームのサイコロが勝負を決める。11、いまいちだ。カード、カードいってもどうせ食べられちゃうけど、まあいいか。星に願いをカード、うわ、めちゃくちゃ良さそうなカードじゃん。食べられちゃうけど。あ、ゴールした。やばい、ボンビーだー。ボンビーも、しかもキングボンビーだ。仙台いいな。私もゴールしてスクショ撮りたいな。キングボンビーとの旅が楽しいわけないじゃんやばい、近いとこお願いします。どうだ、京都、まあまあ近いか、微妙な距離。仙台石油コンビナートがあるんだ。はあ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 。32億。また戻ってくることになりそうだね。いやー、
星に願いをカードは食べられちゃうんでしょ、どうせもうカードなかったもんね、他に。新幹線カード、サイコロ勝負。うわ、めちゃくちゃいいの出した、やばい。あ、でも近づいてきてくれたら、あ、めちゃめちゃ近い、結構近いですよ、佐久間さんになすり。うわ、銀河鉄道カードだ、すげえ。雨の6月、梅雨。あ、やった、ブロックカード食べた。星に願いをカード残りましたよ。このカードを使うと一番近くのカード売り場まで連れて行ってくれます。あ、そうなの、近く、どこだろう、ちょっとここは慎重に。え、ここのことかな、ワクチンカードありますよ、ここっぽいよね、使うか、これ星に願いを、よし、使おう、星に願いを。流れ星が流れるようですぞ、お願いします、お願いします、願いが叶ったようですぞ。よし、これで売り買いできるのかな、このターンで。よし、買う、ワクチンカード、はい、ワクチンカードで、どうしようかな、テレポートカード、新幹線、あー、高くなってるんだね。でもここは買うか、8億ぐらい、2ヶ月ぐらいでなくなっちゃいそうだけどね。お金持っててよかったね、キングボンビーで。テレポートカード、どうしようかな、あと、飛びも買っとくか、ぶっ飛び、よし、もう目いっぱい使いました。さあ来い、キングボンビー、勝負だ。あー、捨てるやつか、4億以内でお願いします、少ないのお願い。あ、1とかあるよ、よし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 、耐えました。次だ、次テレポートカード使えばいいんだ、ニアカード、おー、贅沢に使いますね。あ、30マスぴったり、あ、これでも残り30マスとかだったらゴールするよね、どうだ、ゴールするか、これゴールまではいかないか、あ、ゴールした。あ、でもこれであれじゃない、キングボンビーいなくなるんじゃない、かぐや姫様様だ、京都ね、八つ橋とかいろいろあります。3億8000万、潜水艦カード、謎の潜水艦カードね、誰もまだ使わない、いっぱい持ってんだな、カード、よし、閻魔社長だ、よかった、1回で済んだ。さあもう遠くに、遠くでいいよ、キングボンビーから逃げたい。あー、わく、それちょっと微妙だな、和歌山の新宮か。わっ、和菓子、漬物、湯豆腐ね、湯葉料理屋、もうちょっと大人になれば湯葉の良さも分かってきますよ、多分ね。今でも好きだけど。来た、ボンビー来た、4、あー、新潟、ほんほんほん、まだ大丈夫だね。あ、これは閻魔社長、もう門なしになるんじゃない。血の雨が降ってきた、私と同じやつだ。うわー、数多い、2億5000万。あー、お金なくなった。あー、もう農林物件以外売却でしょうね、これは閻魔社長。あららららー、一人消えましたね。うん、今回はかぐや姫頑張ってるよね、今年はね。佐久間さんはスロースターターなんでしょうね。
最初最下位からちょっとずつ上がっていくタイプですね多分。さあ首位を守りたいですね。どうした？ニュースをお伝えします。南の海で発生した台風、どうだ、2018年大変だったんだぞ。台風、あ、鹿児島だけかな。あ、こっからまだ分かんないのか。いやー怖いよ。青いとこは来ないでね。熊本、博多、九州直縦断か、下関、萩、うわー、まだ続く。これ新潟向かってない。あ、北海道か。北海道だねこれ。憎たらしいやつだ。秋田、赤い、かぐや姫だ、弘前、うわー、青トラマもどうしようもないもんねこれ。各地の被害、かぐや姫、秋田ね。いやこれ累計したら結構でかいんじゃない。うわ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 、結構地味に。あ、私もリンゴ園、被害総額私5000万、かぐや姫6000万、結構私も同じぐらいやられてるじゃないか。損害保険カードね持ってないわ。え、何これ、ウイルスがワクチンカードを食べ尽くしてしまう。いや、おかしいでしょ。え、使わないと意味ないんだワクチンカードって。嘘、それは知らんかったよ。ちょっと持ってるだけで効果あるんじゃないのよ、ないのかよ。ウイル、あ、売却しないといけなかったのか、もしかして売却できたのかな。最悪だ、せっかくうわー、ちょっと混乱してる。マジで新幹線カードで、これもう一回カード売り場に入りたいな。ちょっと待って、あ、20出た。カード売り場行けるかな、やろうか。新宮よりもここだよね。ここ入れるかやろうか。あ、ここない、ワクチンカード。ワクチンカードなくても、あ、はいはい、お願いします。よし、発見した、移動しよう。で、これで売ることはできるのかな。あー、やっぱダメなの、食べ尽くすまで消えないのか。じゃあ一回ゼロにならないとダメっていうことね。マジかー、ワクチンカードないしな。買収カードってすごいね、すでに買われてる物件を買えるってめちゃくちゃいいじゃん。ちょっとメモしておこう奈良に買収カードね、奈良買収カード、覚えておこう。いや、それはいいんだけど、参ったな。いや、ウイルスカード嫌い、こんなカードがあったんだ。せっかくワクチンカード買ったのに。かぐや姫、赤トラマン準備ですか。キングボンビー近づいてくるなよ。うわ、はした金だね、4000万。どうした、血の雨、あらまあ、まだ売却する物件あるのかな。もうなくなったんじゃないの。2億9900万。ああ、もうなしね、ストレートに物件、農林物件以外ゼロになった。エンジェルカード、佐久間さんはあの銀河鉄道カード持ってるからね。あ、エンジェルが似合う人だな、佐久間さん羨ましいな。
癒される音色ですね。いやウイルスは怖い、コンピューターウイルスも怖いよね。みんなねウイルス、あ消滅した、よかった、時間制限もあったんだ、新宮まで行きます。あどうしよう、普通に振るか、よかった嬉しい。6、どうしよう、54321、あ赤マスやだ、赤マスやだ、こっち行こう、54321、カードちょっと待ってね、奈良見てみよう、あ間違った間違った、ちょいやいやちょっと待ってね、あーいいね、柿の葉寿司買いに行こう、おい奈良買い占めちゃいましょう、鹿せんべい柿の葉寿司、へいフィルターじゃない、フィルターシェルターシェルター作っとこう、オッケー、フィルターってすぐ破られそうだね。シェルター作っときます、やったぜ、今年の一つの成果ということで、カードにいっぱいお金使ったからね今年。あどうした記念仙人さん、タブヤン社長は全体を通して5都市を最初に独占した社長さん、ありがとう、星に願いをカード、ありがとう、星に願いをカード、さっき使ったやつだよね、あのカード売り場に行けるってやつだよね、やったぜ、伊賀上野かぐや姫今年の MVP なんじゃない、スタートダッシュ良かったもんね、毎年の MVP をね争っていきたいね、そして毎年の最下位にならないこと。やっぱキングボンビーでしょ、たくさんを引き連れて、あーリトルデビルたちか、リトルデビル3匹来ましたか。3匹呼ぶ間ちょっとお茶飲んどきますね、今日はね珍しくウーロン茶飲んでます、ペットボトルの、ああ初めて飲むやつですね、ポッカさんの日本ウーロン茶飲んでおります、初めて見たこんなん、100円でしたね、大阪の自販機安いんだよね、500ミリのペットボトルで100円だから、みんな集まってきたね、テレポートカードか、佐久間さんカード持ちだよな、しかも銀河鉄道カード持ってるから、今刀狩りカード手に入れたら奪うけどね、さあまだ今年9月なんだよね。めっちゃ時間かかってる、実りの秋大豊作、私じゃない、きたー、2億800万臨時収入、嬉しい、いや儲かるんすね、コントローラーが止まったぞ、どうした、あれこれ固まってしまったんですけど、桃鉄でバグとかあるの、大丈夫ですか、嘘嘘嘘、あでも反応はするよね、そんなことあるんだ。今年セーブしないよ、ヤシャ姫さん、うそー、SD ガンダム2でバグ起きないと思ったらここでバグ出ますか、あ動いた、よかった。バグじゃ全然なかったです、なんかコントローラーね、
新しく買いまして、プレステ3の全然桃鉄に関係ないけど、ウイニングイレブンやっててね、アナログスティックが壊れたんだよね。でそれで買い替えて、今2台のコントローラーをつないでたんだけど、もう1台のコントローラーが接続切れた時点でなんか設定変わっちゃったんだよね。失礼しました。桃鉄 V はバグないですよ。致命的なバグはね、聖剣伝説じゃあるまいしね。はいはい、いきましょう。新宮まで7マス。星に願いをカード、いや普通でいいかな。あ、ここはあえてね、新幹線カード贅沢に使ってゴールいけるかな、しようか。一周回ったりしていっちゃえ。これ12いけるかな。無理か。いけるかな。あ、いける。行こう。惜しかったな。1差だったか。カード売りが来ました。買収カードっていうのはちょっと欲しいけどな。まだ早いか。うんち飛び散り、飛び散りカード、オレンジカードかな。地味ですいません。オレンジカードでいきたいと思います。買収カード買っとこうかな、調子に乗ってね。さあゴールしたいな。ゴールしてスクショ取りたい。全国のご当地全部制圧したいよね。ゴールしてみたいよね。さあちょい長めになっております。今年の桃鉄 V、 虎に翼カード、なんか一回使ったね、序盤でね。序盤って今も序盤だけど。なんか1、2、3年目ぐらいの時に使った気がするな。特製霊カードが欲しいとこだね、これ。3億、もう10億ぐらいいくんじゃない。マイナス6億、すげえ。どうやって立ち直るんだろう、ここから。まだ40年以上あるのに、先。エンマさん、救済してやりたいな。で、エンマさんに貸し作っときたいですね。特製霊カードあったら使ってやるけどね。キングボンビー収まってから。もうどうせなら10億ぐらいいったらいいんじゃないの。ハッピーハロウィーン。もうサイコロ1でゴール5位。ダメだー、さっきと同じじゃないこれ。また6で、こっちだと赤、赤マスだよね。さっきと同じじゃん。5、4、3。どうしようかな。買い物、あ、買い物お金持ってないからここでいいや。カードよし、いいカード来い。 GO! プレゼントカード。プレゼントあげるっていう方なのか、もらうっていう方なのか、どっちだろうねこれ。あ、特製霊カード、かぐや姫使ってあげたらいいのに。かぐや姫は使わないでしょうね。エンマさんに義理ないし、恨みはあっても義理はないって感じだよね。あっち行けカード、嘘、キングボンビーをあっち行けってやつじゃないの。あっち行けカードってやばくない。あ、戻った、やっと戻りましたが、エンマさんお疲れ様。地獄のエンマもボンビーには勝てないと。あ、ゴールした。クマさん地味にやりますな。3億8000万。貧乏神はエンマさんお似合いですよ。お似合いです。3着3着でここはね、序盤首位をキープしたい。あ、名古屋めちゃくちゃ近い。これ連続ゴールのチャンスで、おお、佐久間さんが農林物件杉買いましたか。お寿司屋さんとね、めはり寿司。
着々とみんな自分の都市に染めていき、おお、シェルターも作れる、やるじゃない。佐久間さん復調の兆し、三強の時代に入りましたかね。これさあ、まだまだありますよ。今年長いね。11月秋、名古屋まで9マス。プレゼントカード見てみよう。このカード使うと自分が持ってるカードを誰かにあげる。ああ、いらないカード持ってる時にっていうことか。なるほど。ここはオレンジカードでも名古屋目指しましょう。これゴールもありますよ。サイコロ2つだから。いけ！あ、8惜しい。9だったよね。惜しいなー。カード珍しいの来い。4進めるカードいいねー。え、あ、どうしよっかなー。うーん、微妙だけどなー。オレンジカード捨てるかなー。オレンジカード捨てます。判断が遅い。4出るかもしれんしね。4のとこ松坂牛は買えない。いいな、塩ラーメン1年間ずっとだ。あっち行きカード、あー、ボンビーをあっち行かせた。佐久間さんのとこ。助かった。リトルデビルとでっかいデビルがいるんだよね。エンマさんマイナス6億もう。ちょっとぐらいのマイナス塀でもないよね。ああ、さあサイコロの振り合いですね。一勝したい。メリークリスマス。どうした、トピックス。佐久間さんの伊勢の伊勢うどん屋、つゆがうまいと。わあ、よだれ出てくるなこれ。夜にプレイしてるからね。あ、やりました。久しぶりのゴールですよ。やったーい。織田信長金のシャチホコ。あ、スクショ取り忘れた。エンマ社長、はい、お似合いですね。せっかくあっち行けしたのにまた戻ってきたという。さあ、どこだ。関西勝負になるか。あー、九州ね、宮崎。変える？あー、タブヤン増資。プロ野球チームは変えない。オッケー、増資しちゃいます。また戻ってくるぜ、名古屋に。さあ、ちょっと遠いよね、宮崎。12月か。今年中には無理だな、ゴール。今季中にはね。さあ、結構カードいっぱい持ってるから。4進めるカードも。ここはオレンジカードで。ぶっ飛びカードじゃないね、ここはね。うん。あまりにも遠いとこだったら。物件の収益率、あ、0%。あはは。最悪だ。決算に響きますわね。あ、銀河鉄道カード、ここで来るか。佐久間さん。銀河鉄道。この人が連れて行ってくれるんだね。ミドトラマン。いろいろな、ね、メイクドラマがある銀河鉄道。この時点でまだゴールじゃないっていうのがね。ドラマを生みますよね。結構時間がかかるからね。でも確実にゴールできる。あ、開けましておめでとうございます。
宮崎まで39マスか。テレポートカードしますか。ねえ、狙うは銀河鉄道へ。テレポートカード、テレポート、最悪のとこ飛んだ。貧乏に好かれてる、ボンビーに好かれてる人に飛んだ。銀河鉄道に飛びたかったな。そんなに毎回うまくいかないか。